ました。ゼッケン4番、塩貝選手ですね。強行からお越しの選手、マシンの方が ER6N ですね。大会初参加で申し込むのも緊張しましたが、安全運転で頑張りますので、ありがとうございます。安全運転大事ですけれども、安全運転確かに大事ですけれども、こちら、すごいスラーブになっちゃったぞ。安全運転が、さあ、どうださあ、回せる時間、指示が出ております。やり直しの指示が出ておりますが、気づいてもらえるでしょうか。間違ってる、ミスコース、間違ってる気がつきました。さあ、その黄色のパイロを回ってから青パイロのスラム、そうです、復帰しました、素晴らしい。さあ、そのまま回っていってもらいたいところ、さあ、そしてオフセットスラム、レッツゴーです。そして帰ってまいりました、坂本選手ですね、坂本選手が青をくぐり抜け、L セクションを突っ込んでいきます。この回転から赤回転に回り、青回転突っ込んでいって、ガッツセクションをさあ、回転して、畳んでいけるのか、ガッツセクション、レッツゴー。どれぐらい膨らむ？おっと思ったよりも膨らまないが、縦に膨らんで真ん中落とし込んでいく。間に合うか？間に合った、よっしゃ。そして反対側、さあこれも回れるか？回れる、大丈夫、いけいけ。オッケー、タイムがギリダメ。2分28秒68588秒、2分28秒884です。さああとはマークの判断に任せましょう。じゃあ次のライダーでいけるかな。はい、スタートしました。ゼッケン5番難波選手ですね。大阪深野選手、マシンが、ホンダ CBR1000 の WR ですね。よろしくお願いしますのことです。こちらこそよろしくお願いいたします。難波選手が8の字を、このね、フルカウルで走っておりますけども、さあ、そして回って直差に入った直スラをぐいぐいと抜けていきます。このスーパースポーツのね、このハンドルをまだ形を残して、足がついてしまった。どうしたケンケンする。どうしたさあ、そしてスラロームをオフセットの方に戻りますが、何があったんでしょうか。マシンのなんかエンジンの加速がつかないんでしょうか、それともツイスティーすぎて失速してしまったんでしょうか。さあ分かりませんけれども、せっかくね1000cc のマシンに乗ってるんですから、こちらの加速軸のいいとこ見せてもらいたいなと思います。さあそれいけ加速、おっと何か吹けきらない感じですけども、大丈夫でしょうか。さあぐっと8のセクションを回って帰ってきますけれども、こちらもなかなかちょっとぎこちない感じですが、帰ってまいりましたね。帰ってきました塩貝選手ですね。塩貝選手が最後のガッツセクションにチャレンジするところです。ガッツセクション、さあ青回転回って、さあ縦に回れるか、どうだ。おっと回れない、首をひねっております。頑張れ、大きく膨らんで縦に落としていく。そうだ、そのまままっすぐ、そう反対、そしてこちらもきっちりと回っていく、いいライディングになっております。そのままゴールタイムが2分58秒3732分58秒373です。